溶岩も無事クリアした。ここつらー。これ何これ、迷路パターン。これ、あ、これはこれで技術はいらん代わりに結構大変やぞこれ。でもね、右手法っていうのがあるじゃないですか。これ多分に右手に伝って行き止まり、あ、こっちがある。こう伝って、ほらほら、ほら、段差があるじゃん、だけじゃねえか。段差があるだけじゃねえか。で、こっち来て、こっち、こう、壁に沿って、こっちか。壁に沿れば、行き止まり。ほんで、こう来て、こっち来て、こっち、行き止まり。まさかこれじゃないわ。こう行って、こう行って、こっちは？あ、なんかあるぞ。行き止まり。なんかあるぞの、1秒後には行き止まりって言ったら。これは、こっちじゃない。こっちか。行き止まり。なんか向こう側になんか部屋がある。部屋っつうか、なんというか休憩場所。戻ってきたかな。あれ？おかしいな。右手こう使いよったのがいいな。あれ？おかしいぞ。一瞬回ってきた、これ、もしかして。どっかで出口があったん気づかんかった？上かは知らんけど、行く道があったん気づかずに通ってきたか、これ。え？まさか最初のあの段差、よく見たらちゃんと上に行けるところあったとか、そういうこと？だとしたら、すっごいボンミス。かもしれない、もしかしたら。ひょっとすると。ガラスの置き方になんかプラワーいるなって感じやな。もしかしたら結構ちょっと目の錯覚で見にくいところにゴールを作ってるパターンかもしれん。ゴールっていうか次への階段的なもの。あ、てかこれ上登れる本当に。え、けどどうやって登る。あ、これじゃ、ここやな。よいしょ。いや、ここじゃ見逃しとっただけやな。そういうことか。で、お、降りるんじゃ。降りて、こっからまた、あ、行き止まり。これちょっとした勘やな。指が使えるわけじゃないけど、今度はなんか精神的に疲れるば、いや、普通の汗でも精神的に疲れるけど、こっちは特にさ、余計そうやね。本当にこっちで当たるんか的な感覚が、行き止まり。お、こっち繋がって。こっちか。迷路、迷路、出口はどこですか？迷路、迷路、僕は当然右手方法。迷路、迷路、ゴール、これなんだ。なんかこの辺はありそうな気がする。ないか。メロメロ、右手をカペにつければいつかゴールに着く。め、あ、これ次のところどっち飛べ、こっちか。
こっちっぽいな、なんか。あれ、もしかしてこれ戻ってきたる来てないか、いけるか。なんかちょっと忘れるよね、これどっから来たか全然覚えれんな。なんか目印的なもんがないもん。だってガラスだもん。あ、でもこれ上登れた、初めて上に登れたってことはこっちで合っとるわ。いける。え、これ降りなあかんパターンのやつ。降りずにちょっと行ってみようか、他のところ。え、これも降りな、降りるところある。え、やべ、これなんとなくそんな気はしとった、そういうんがあるような気がしとった。どっちから降りれば正解でしょうかパターンで。そんなん分かるわけないでしょ。ああ、落ちた。トラップ的な感じで置いとんか、もしかしてこれ。だとしたらもう作者さんの確信犯やで。メーロー。あ、戻ってこれた。この階に戻ってこれた。メー。これ気をつけなあかんね、これ。だってもう、ほら。ここ忘れになっとるわ、まあ、パターンに。ああ、一番後ろに落ちてもた。ああ、もう。やばいやばいやばい。一番下に落ちるとか最悪。メーロー。メーロー。ゴールへたど。何あれ？なんかこっち側が気になる。なんかこっち側気になる。なんかこっち側気になるぞ、なんか気になるだけか。メーロー、メーロー、ゴールへの道を探す。メーロー、メーロー、ゴールはお前の心の中にあるんじゃ。あ、それっぽいダンサー。よし、いい感じいい感じ。確かこの辺になんか穴が開いてる。ここを通ろうとして落ちたんだってなってやつで。いや、絶対落ちるんじゃんこれ。絶対落ちるようになったんじゃんこれ。さっきの穴がここにあって、これは入っちゃダメっていう判断をするぜ。あ、これも飛び越えれそうで、実は飛び越えれませんようだのパターンじゃない。あ、こっちなんかありないな。あ、あ、やった。ベッドとか絶対なんかあるパターンや。よかった、夜だった、タイミングが夜だった。こんなところもうコリコリだもん。おお、よっしゃー、なんとかなったな。ふうとん、はあ、迷路クリアか。どうなんだこれ。はいはい、これぐらいの間なら油断しなければ問題ない。なんか広いな、あれ。ジャンプ、よし、ここはいける。おーし、他のはしごだったらなんかちょっと内容がちょっと変わる程度には変わるんだ。なるほどな、ここは簡単だった。お、感圧板やった。ちょっと休憩。どうも、暴れん坊のサンタクロースです。宣伝というプレゼントします。この動画は刹那圭介の実況動画です。刹那圭介のチャンネル登録をしたいという方は俺をクリックしてくれ。皆さんのチャンネル登録お待ちしております。ジングルベル、ジングルベル、腰にくる。